Voilà, voir en maillot, déjà, ça va être la fin du monde, les amis. Le Dajjal va arriver avec Hidalgo. Hidalgo. Le nouveau parfum du marais. Hidalgo. Elle a brûlé Notre-Dame en face de chez elle, en face de son bureau. Elle a brûlé Notre-Dame. Elle va mettre un maillot, elle a une tête de zombie. On dirait une momie égyptienne. Une marane momie. Elle va arriver devant la scène, elle va faire une... Elle va faire une cérémonie satanique, saline. Elle va sauter dans l'eau en faisant des signes de help. Tout ça devant le mémorial des communistes. Alors, on a la mère sur le plongeoir, elle est en train de crier, comment? Help? Je comprends pas. Inch'Allah qu'elle boive une bonne tasse de chocolat au lait. Si vous êtes parisien intramuros, faites des gros caca pour les chiots dans vos toilettes et tirez la chasse fort. Macron, avec son torse poilu de baltringue, de tout maigrichon, il est poilu maigrichon avec un grand nez. Macron, il a une touffe de bison, il est tout maigrichon, il est même pas galbé, il nous a montré des photos, il faisait armel, c'est de la muscu. On a vraiment des oufs, les amis, on a vraiment des oufs. Mais c'est pas possible, c'est pas possible. Moi-même, je suis mort de rire. Je sais pas si je les ai celles-là. Il nous a fait des photos d'Arma et des musclés, les masculinistes. Oh, c'est un peu de tes poilus, t'es galbé comme une endive. Tu vas sur le terrain, on dirait un. Ah, des poils et un grand nez en plus. Je sais pas où est ce. J'avais des photos là, mais. Ah, mais c'est pas grave. Ah, j'ai ça ici. Ça, c'est intéressant. Enfin, voilà. Et je vais. On arrive à minuit, les amis, je vais aller, il est 23h40. Je commence à moi aussi à fatiguer. On se remet une dernière fois. À tous mes communistes de YouTube, je vous présente M. Banzaong, le futur. Il n'a pas vu sa tête comme ça, gros comme ça. Il a pas vu. J'espère que YouTube, ils vont pas me dire c'est produit par Lil Jbeb ou Bloomberg, ou ils vont me dire ah, c'est du Hamza, c'est BMG, vous avez pris une demi-seconde, vous nous devez 500 000 euros. Mais mes 36,95, ils me les donneront pas, les sionistes. Hein. Mais 36,95, ça veut dire 29 euros. 36,95 $. Vous me les donnerez pas, Madame Horowitz, les sionistes, là? Vous me devez 136 euros, parce qu'il y a aussi 100 euros de notre chaîne. Et 100 de la chaîne que vous m'avez pété. Vous me devez 336,95 $. Les sionistes, ils ne les donneront pas. Ah, ils ne les donneront pas. Ah, gardez les sionistes. Gardez vos 36, vos 336 ou vos 236,95. Moi, je suis un communiste. キノコに限らず食材の知識なら学者だってないよ。これデビルテングだけじゃないか。なんだそれ。食べると悪魔のように Attends. Je me remets, je sais plus où je l'ai mis ce truc là, dans quel dossier. Tiens.
それじゃあ僕が食べていい。これだと好きにしろよ。やったこれで僕もヒーローに。うう大丈夫みなぎってきた。これといって変わったようには見えんが。Nous avons donc ces personnes qui ne reconnaissent pas le crime international, la cour internationale. C'est une nébuleuse composée de Elisabeth Elkouli. Elkouli. Nous avons Abo Prouti. Al-Tahani Al-Tunsi. Aboul Koukaï. Jamie Milski. Abou Rouki. Ya. Domo. Celle-là. Ça. Allez. Générique de fin, les amis. Je vous laisse sur la musique du générique de fin. C'était Champs-Élysées, présenté par Kilux. Léon Zitron à la production. Et au monitoring, Justin.
仲間たちはお祭り騒ぎだが、アンは参加しなくていいのか。だからこそだよ。私はあそこにふさわしくない。半分悪魔だからか。うん。この先ずっと言わずに置くつもりかね。いつかは話すべきだと思う。だったら今でもいいじゃん。そんな勢い任せにもいかんのでしょう。だが秘密というやつは長くためるほど重たくなっていく。話せるなら早い方がいいと私は思う。そうだね。ありがとう。みんなと話してみる。ほっ。みんな聞いて。ね、みんなに話さなきゃならないことがあるの。改まってどうしたよ。何でも言ってみな。うん、実は私の体には半分悪魔の血が流れてるの。は？何の冗談だよ。冗談じゃないんだって。私も知らなかったんだけど。ランオ殿、アン様の話は本当なのですか？なんてこった。ふざけんなよ。なんだよ悪魔って。ブレッドの言ってることは全部嘘だったんじゃねえのかよ。騙してたのはあんただったのか、ランゴさん。説明してくだされ、ランゴ殿。場合によってはレジスタンスの存在意義を揺るがしかねないお話ですじゃ。すまぬ。ジャム国王とリリス様がお嬢にさえ明かさなかったことを、それがしの判断で明かすことはできなかった。ジャム国王が悪魔に操られてたって話はどうなんですかい？ブレッドの話で嘘がなかったのはリリス様が悪魔だったということだけだ。ジャム国王が悪魔に操られていたなどということは絶対にない。お二人は心から愛し合っておられた。結構。しかしその判断に打算がなかったと言い切れますかな。否定はできんな。なんだよそれ。あれは嘘、これは本当とかさ。何を誰を信じていいのか分からなくなっちまったな。誰を信じるって、そんなの自分以外にいないじゃん。つーか、お前らアンが悪魔の子ならこいつの敵になんのかよ。それは少し頭を冷やして考える時間が必要だな。そうですな。明日の朝
もう一度話しましょう。みんな。すまなかった、アン。辛い思いをさせてしまった。私はいいよ。少しショックだったけど、今は悪くないなって思ってる。おじさんもできたし。おじさんって言うな。そうか、ベルゼブブ殿はリリス様ので、お仲間たちは放っておいていいのかね。ウドが言っていた通りだ。みんな考える時間が必要だろう。あなた方も休んではどうかな。部屋を用意してある。では案内しよう。皆の考えを聞かせてもらえるかな。私はこれまで通りレジスタンスとして戦います。良いのか。私は石膏ですから、自分の目で見たものしか信じません。私が見てきたお二人は信じられる人たちです。俺も続けるぜ。少し前ならトリケキャンプを出てったかもしれねえが、今は信じられる魔物もいるって知ってるからな。僕もレジスタンスをつ。みんな甘えな。まあでも当の案が起こってねえのに、俺が起こっててもしょうがねえか。いいよ、ここは大人になってやれ。ビアンはどうかな。どうも何もアン様のおそばを離れるなど考えられませぬ。ビアン、みんなありがとう。そんで、これからどうする？もちろん、お父様を助ける。すみません、お嬢。王の幽閉場所は未だ分からずで。だよね。ジャム様に次ぐ作戦目標といえば、アクアニウムですが。それならばエンドミル基地のレーダーでおおよその場所はつかめている。すっげえ、アクアニウムの場所が分かったのかよ。口頭地図を持ってきてくれ。はい。高速移動していたアクアニウムとゼウの船から奪われたものを除けば、ブレッドの手に落ちていないアクアニウムはここですな。リアンダ戦艦か。水没していてナウテのジャンカーも手を焼く場所だというが、
行かない理由にはならない。準備が整い次第すぐに立とう。では身軽な私たちは一足先に向かうとしようか。じいさん、聞き、姉ちゃんがムニエルにやられたのは嘘じゃないのか？残念ながら真実だ。何しろこの目で見たのでな。姉ちゃんが負けたとこを見てたのか？長い話になるが、聞くかね。お嬢には辛い話になる。外した方がいい。大丈夫。もう子供じゃないから。そうだったな。では話そう。今日に至るまでの悪夢はあの日から始まった。それは月のないある夜のことだった。奇妙な静けさに気づいて、ふと窓の外に目をやると。城の屋上に稲妻のような光がひらめくのが見えた。
胸騒ぎを覚えて部屋を飛び出し城へ向かうと、なぜかブレッドの兵が物々しく城を取り囲んでいた。兵の目をかいくぐり城の屋上へ向かったそれがしは、そこで驚くべき光景を目の当たりにした。悪魔となってムニエルと戦うリリス様のお姿だ。お前、普通じゃないのは分かっていたが、サタン用だったけど、奥の手だ。光が消えた時、そこにリリス様のお姿はなかった。代わりに待っていたかのようにブレッドが現れ、王は騙され操られておられたのだ。
そういえば耳がちょっと尖っておられたような。しかし安心するがいい。悪魔は退治された。こちらにおられる勇者ムニエル様が退治してくださったのだ。これからはジャム国王の代理としてムニエル様が国を治めてくださる。それがしが見たすべてだ。この時すでにジャム国王はブレッドの手に落ちていた。それがしは幼いアンを連れて逃げることしかできなかった。そうだったんだ。マジかよ、あの姉ちゃんが。話を聞いてもなお。でもじいさんは嘘ついてない。信じるしかねえよ。あの時命に代えてでもリリス様をお救いできていれば。今もそう思わずにはいられぬよ。
フォレストランドの端に行くと海を見ることができますぞ。そういえば流れ着いた場所も海に近い場所だったな。あの時はよく見れなかったけど、海ってでかいよな。聞いた話だと世界のほとんどは海らしいよ。整備された道といえど木々が飛び出し視界を遮ってしまうこともある。運転するなら慎重を期すことだ。崖に突っ込むなんてごめんだからね。まっすぐかっ飛ばすならサンドランドの方がいいな。こうも入り組んでいると目的地にまっすぐ向かえませんな。方角を見失わずに迂回していくほかあるまい。迷子にならないでね、出るぜ。ほっ。道は急カーブが多いぞ。メーカーに乗るならスピードは控えめに。落ちたらその時はその時じゃん。絶対ダメ。
レストランドのやつらって何を食べて生活してるんだろうな。これほどの森が広がっていれば果物などの食料は豊富だろう。それに川や海も近いから漁も盛んなはずだ。だいたいそんなところね。サンドランドとはかなり違うんだな。フォレストランドの美しい景色には驚かされるばかりだ。私もサンドランドに入った時は景色の違いに驚いたわ。そうか、綺麗すぎて気持ち悪いけどな。フォレストランドの人間はみんなメカ使ってんのかな。そういうわけではないだろう。メカはかなり高価なものだ。うん、軍か裕福な人の持ち物だね。普通の人にはとても買えないよ。水場では足がつかない場所には行かない方がいいですぞ。分かってるよ。メカも基本的に水はダメだ。だから分かってるって。とにかく沈まなきゃいいんだろ。本当に分かってる？見通しが悪い場所ではむやみに歩き回らない方がいいですぞ。迷いそうなら一度地図を見て行き先を確認してみるといいかもね。うん、現在地の確認は重要だ。迷子になるのも冒険っぽくて楽しいかもしれないけどな。
草むらにも敵が潜んでいるかもしれん。ジャングルに入るなら要注意ですな。木の上の草の陰に気をつける場所だらけだな。私からしたらサンドランドも危険だらけだったけどね。のやつらって何を食べて生活してるんだろうな。これほどの森が広がっていれば果物などの食料は豊富だろう。それに川や海も近いから漁も盛んなはずだ。だいたいそんなところね。サンドランドとはかなり違うんだな。草むらにも敵が潜んでいるかもしれん。ジャングルに入る。全ての敵と戦う必要はない。状況を見極め、時に戦闘を避けるのも大切だ。そうだな。戦わないといけない時に疲れてたら勝負にならないもんな。じゃなくて岩山も結構目立つな。そうだな。サンドランドとは別の意味で危険を伴う環境のようだ。その方が旅のしがいがあるからワクワクしていいじゃん。高低差のある場所での戦いはまず高所を抑えるのが定石だ。下から上に攻めるのは大変だが上から下は攻めやすい。へえ、いいこと聞いた。試してみよっと。
がフォレストランドの首都か。圧倒される大きさだな。楽しそうなものがいろいろありそうだぞ。うん、きっと楽しめると思う。王子、はしゃぎすぎて迷子にならないでくださいよ。俺様は悪魔の王子だぞ。迷子になったって平気だっての。そういう話ではないんですが。ああ、来ておくれ。どうも。フォレストランドの軍は屈強な奴らじゃな。よほどの長練を積んでいるのだろう。国王軍は一部を除いてぬるま湯にどっぷりだったからな。
射。サンドランドでは見かけない生き物がちらほらおりますが、ここまで環境が変われば当然生態系も変わってくるさ。つまりこっちには俺たちと全然違う魔物がいるかもしれねえのか。それはどうでしょう。しゃ、水場では足がつかない場所には行かない方がいいですぞ。分かってるよ。メカも基本的に水はダメだ。だから分かってるって。とにかく沈まなきゃいいんだろ。本当に分かってる。近くといってもどこでも発展してるわけじゃないんだな。特殊な地球が理由でしょうな。そうね、フォレストランドは川やジャングルが多いから。その分首都が大きく発展し多くの人で賑わっているのだな。ついてんだ。見つかると面倒だが避けて進めん場所もあるだろう。そうなったら正面からぶっ飛ばす。ちょうど道の分岐点にキャンプがあるぞ。それぞれの道に進む前の休憩地って感じだね。ああ、これは助かる。一休みにしますか、王子。
ありがとうございました。の人間はみんなメカ使ってんのかな。そういうわけではないだろう。メカはかなり高価なものだ。うん、軍か裕福な人の持ち物だね。普通の人にはとても買えないよ。なんだ。ありがとうございました。ありがとうございました。山道は急カーブが多いぞ。メカに乗るならスピードは控えめに。落ちたらその時はその時じゃん。絶対ダメ。よくよく縁があるみたいだな。だとしたら迷惑な話じゃ。目的は聞くまでもねえか。そういうことだ。どうしてもやらなきゃダメかい。あんたたちとはやり合う気になれねえんだよな。だったらここはあなたたちが引いて。そうもいかねえのが雇われ将軍の悲しいところでな。
やるのかやらねえのかはっきりしろよ。そうだな。じゃあこういうのはどうだ。機関室に先に着いた方がアクアニウムをものにする。競争ということか。流れんのが汗だけってのは悪くないだろ。我々としては願ってもない申し出だが。なら決まりだ。行くぜ。よーいドン。で位置について。一度出直そう。フォレストランドのフロア将軍、味方になってくれないかな。どうだろうな。それとこれとは別という気もする。そっか。崖に囲まれていて目隠しが多い。守りにも強く理想。中も水浸しじゃねえか。アクアニウムは機関室にあるから上だね。とりあえず登れる場所を探そう。ここ
から上に進めそうだな。急ぐぞ。フォレスト軍より先にアクアニウムを手に入れないと。ほっ、よっ。これは入り口に置かれていたコンテナと同じだな。閉まってるぞ。扉の電源が落ちているようですな。なんだあれ。バッテリーみたいね。はめ込んだら扉が動くかも。よし、開いたぞ。防衛メカのお出ましか。サクッと倒して先に進むぞ。
しかったぞ。
メカで行くか。エレベーター発見。これで上の階に行けそうだ。
フォレストランド軍を見かけないが、かなり先に進んでいる。俺たちも急ごうぜ。ほっと。んしゃ。よっ。Hold on.
楽しかったぞ。レストランド軍に先を越されてなければいいけど。どうも胸騒ぎがする。しっかり準備を整えてから行こう。スターニア遺跡でも行ったろ。足が自慢だって。勝負は俺たちの勝ち。将軍、バカ、俺よりフィマンを。
引き受けてやるから、さっさとそこのやつを連れて行け。そうもねえな。おいよ、スクラップにしてやる。ねえ、スクラップにするのはちょっと待たない？そんなこと言ってて勝てる相手じゃねえよ。やれやれ。分かったってば。もう好きにしちゃって。上下左右にでかいくせに速すぎるんだよ。王子、頭に血が残ってますな。冷静に対処するんだ王子。宣言通りスクラップにしましたな。ちょっともったいなかったかも。コアフレームだけでも持って帰れないかな。
私たちにはそんなものより優先すべきものがあるだろう。分かってるって。機関室でアクアニウムを探そう。機関室に一番乗り。わしらの勝ちですな。あったぞ、アクアニウム。ポルックがやっていたようにカプセルの弁を閉じよう。できたぞ。これでアクアニウムレーダーに映らなくなるはずだ。じゃあランゴに報告しに行こう。もうここへ来る必要はないって教えてあげなくちゃ。こんなところさっさと出て取り木キャンプに戻りましょう。こっちから出られそうだな。無事に脱出できたかな。別に心配してるわけじゃないからな。
最下層まで降りてこられたな。出口はあっちの方かな。ここからはホバーメカに乗って水面へ降りるか。ほっと。クロア将軍。そう警戒すんなって。礼を言いたかっただけだ。ベルゼブブのおかげでフィマンは一命を取り留めた。ありがとうよ。別に。しかし、アクアニウムを回収し損ねちまったな。ブレッド大将軍に首を切られちまうかな。そうなりゃまた放浪生活に逆戻りだ。クロアさんが行くところならどこにでもついていきますよ。やる。勝負に勝ったのはお前だからな。
やるって、あんた。本格的に真実ってのが分からなくなったな。このアクアリウムはブレッド大将軍に届ける前に クランプ軍事刑務所のあたりで保管するんだってよな。ええ、あまり長い時間は置いとけませんけど。よし、報告は後回しにしてフィマンの見舞いに行くぞ。チャンスをやるから取りに来いってことみたいね。え、そうなのか。なかなかの人物らしいな。なおさん、ミカで戦うコツとかあるのか。コツというほどのものではないが、敵がどう動くか想像してみる。心を読むのか。そんな壊れてるみたいだな。素材があれば直せそうだな。よし、これで周りの情報が分かるな。
射。草むらにも敵が潜んでいるかもしれない。ありがとうございました。ほっと。フォレスト軍の奴らそこら中にうろついてんだな。見つかると面倒だが避けて進めん場所もあるだろう。そうなったら正面からぶっ飛ばす。サンドラ、ランドでは見かけない生き物がちらほらおりますが。生態系も変わってくるさ。つまりこっちには俺たちと全然違う魔物がいるかもしれないのか。それはどうでしょう。めちゃくちゃでかいんじゃねえか。ああ、これほどのものを作り上げるとは大したものだ。ここまでのものを作る意味があるのやらと思わなくもない。
作ることで磨かれる技術もあるし、意味はあるんじゃない？わしからのプレゼントじゃ。すまん今は手を貸せない。宝と危険の匂いがするぜ。お宝を見つけるのはわしの得意分野ですぞ。じゃあどっちが先に見つけるか勝負するか。望むところです。あまりバラバラに行動するなよ。めちゃくちゃでかいんじゃねえか。ああ、これほどのものを作り上げるとは大したものだ。ここまでのものを作る意味があるのやらと思わなくもないわな。作ることで磨かれる技術もあるし、意味はあるんじゃない。お宝を見つけるのはわしの得意分野です。じゃあどっちが先に見つけるか勝負するか。望むところです。あまりバラバラに行動するなよ。
ちゃくちゃでかいんじゃねえか。ああ、これほどのものを作り上げるとは大したものだ。ここまでのものを作る意味があるのやと思わなくもないがな。作ることで磨かれる技術もあるし、意味はあるんじゃない？つけるのはわしの得意分野ですよ。じゃあどっちが先に見つけるか勝負するか。望むところです。ここまでのものを作る意味があるのかと思わなくもないわな。作ることで磨かれる技術もあるし、意味はあるんじゃない？見つけるのはわしの得意分野です。じゃあどっちが先に見つけるか勝負するか。望むところです。あまりバラバラに行動するなよ。のある場所が多いな。気をつけて進まないと足を滑らせてしまいますぞ。大丈夫だって。そんなヘマするもんか。何を食べて生活してるんだろうな。これほどの森が広がっていれば果物などの食料が豊富だろう。それに川や海も近いから漁も盛んなはずだ。だいたいそんなところね。サンドランドとはかなり違うんだな。
ミカと戦うコツとかあるのか。コツというほどのものではないが、敵がどう動くか想像してみるといい。心を読むのか。そんな大層なものではないさ。敵の動きから次の動きを予想するのだ。安いな。きちんと整備されているからな。分かりやすい分、待ち伏せの可能性も考えておいた方が良いでしょう。そうね。軍の通り道でもあるから。見通しが悪い場所ではむやみに歩き回らない方がいいですぞ。迷いそうなら一度地図を見て行き先を確認してみるといいかもね。うん、現在地の確認は重要だ。迷子になるのも冒険っぽくて楽しいかもしれないけどな。待ってたぜ。アクアニウムをもらいに来たぞ。担当直入だな。だが、さすがに立場上タダでくれてやるわけにはいかない。じゃあどうするんだよ。いつかできなかった怠慢をしようじゃねえか。ここでやるのか。いや、場所を移そう。俺が有利なところにな。魔物の大将が相手なんだ。
それくらいは構わんだろ。魔物の大将はサタ。いいぜ、どこにでも行ってやる。ここから西に行ったところにアラシャ村ってのがある。俺はその近くで準備してます。せっかくの対マンだ、お前も万全の準備をしてきな。
たいだな。素材があれば直せそうだな。よし、これで周りの情報がわかるな。ありがとうございました。よっ、
とは楽しかったぞ。そう切らすな。かなり正確に狙ってきやがれ。王子、ブーストを切らすな。かなり正確に狙ってきやがれ。楽しかったぞ。
ありがとうございました。よっ。
射。
しかったぞ。てるみたいだな。素材があれば直せそうだ。よし、これで周りの情報がわかるな。ダメージをもらっちまったな。なもんかな。
変だぞ。まあこんなもんかな。Whoa!